さあこの世紀の、新型 C クラス、最善か無かというメルセデスの、哲学に基づいて本当にその、新しい、基準を作りながら、新型 C クラスが登場しましたけども、まずはその非常にモダンになってるなっていう感じですね。そのモダンだなっていう感じの一つはヘッドアップディスプレイがついた、非常に見やすくて、カーナビの目的地の矢印と右側にスピードメートル、このスピードメーターがあるということが実は重要で、スピード違反する人はですね、したくてしてるというよりもついうっかり、スピードが出てしまってると。でスピードメーターがどうしても手前にあるので、遠くを高速道路を見て走るのが基本ですけど、目線をずらさなければいけないので、こういったところにも、ドライバーにちょっと不親切な、車の道具としての、機能の限界点があったんですね。ですからそこをヘッドアップディスプレイを使うことによって目線をずらさないで遠くを見ながら安全運転をしながら自分の車のスピードそして制限速度が同時に分かる、こういったところにですね、新しいメルセデスの安全の思想哲学、そんなものが感じるんですね。で右ハンドルですけど、やはり FR なのでアクセルペダルオルガン式がちゃんと右側にあって、つまりフロントのタイヤのホイールハウスが邪魔してないんですね。ですからこれは FF の CLA と比べて決定的に違うところなので、パッと座った時に右足を右側に置いてブレーキが体の中心よりもちょっと右側にあるので非常に運転しやすいですね。視界性能、ドライビングポジション、ペダル配置、こういったところに実は安全の一丁目一番地があると思います。そういう意味ではメルセデス・ベンツは今回の C クラスから非常にそこは乗りやすいですね。あとこのカーナビも大きな、画面と、文字のフォントもでかくなってるし、このカーナビを動かすのがもうタッチパネルではなくてこのコマンドシステムになってますね。こういったところのインターフェースも含めて、この辺のその操作をしててかえって前方不注意による事故も、最近アメリカなどでは目立ってきているという報告がありますので、インターフェースのいいカーナビインフォテインメントのシステムは、スイッチ類も簡素化されて非常にモダンになり、人間に優しい新しい時代のハイテクの在り方ではないでしょうか。さて乗り味は今エンジン2リッターターボの C200 ですが、1.6 ターボの C180 と比べて、下のトルクに余裕があるので、意外とワインディングでも、その一つ高いギアのまんまスロットルを少し踏んでいけばスルスルっと加速していくんですけど、C180 の方だとちょっとトルク足んないところがキックダウンしてギアダウンするような場面があるんですね。ですけど200だとそのまんまのギアで、登っていけるので非常にそこは余裕があるなって感じがします。トランスミッションは、7速トルコン AT、このマッチングも非常にいいと思うんですね。でこの辺はもうメルセデスの、高級車としてのスムーズさ、しなやかさがこのパワートレーン全体の中で、感じられます。問題はこの乗り心地なんですけど、アジリティパッケージ AMG パッケージ、そういったオプションをつけるとどうしてもランフラットタイヤがついてきてしまいますね。これはメーカー本国の話というよりも、むしろメルセデスジャパンの商品企画が、こういう組み合わせコンビネーションを、チョイスしたわけですけども、できればヨーロッパで、ニュルでアウトバーンでいろいろ乗ってきた時の、ランフラットではない、17インチのタイヤが、非常に印象が良かったので、日本でもなるべくならランフラットでないタイヤを選んだ方がいいと思いますね。ただ組み合わせによってはオプションの組み合わせによってはそれができない場合もあるので、なんとも、致し返しといったところだとは思います。まだ日本この C クラスのセグメントでランフラットを入れるのはちょっと時期尚早かなという気がします。このサスとボディの関係ではエアサスであってもメカサスであっても、ちょっとランフラットは似合わないなというのが、
今回の印象ですね。ただ非常に路面のいいところ、ドイツで単独で借りて、激走2000キロ走ってきた時の感じでは、ランフラットのないタイヤは非常に素晴らしい C クラスの走り、乗り心地、高速安定性、そういったものを私たちに感じさせてくれました。ステアリングは意外としっかりしてますね。センターもメリハリがあっていいと思います。ハンドリングはこのように旋回していくとほとんどロールを感じないぐらい、アダプティブダンパーがいい仕事をしているのが分かりますね。今エアサスペンションに乗ってますけども、このエアサスも一つの、このセグメント初めてということで、乗り心地を良くするアイテムなんですけど、ランフラットとの相性は正直あまりいいとはちょっと思えません。しかしこのエアサスが話題になるんですけど、実はフロントサスペンションがストラットからマルチリンクになったので、こちらの方がハードウェア的な変更を伴ってますから、影響度としては大きいと思うんですね。で、実際メカサスに乗ってもこのエアサスに乗ってもメカの方が硬いという印象はあんまりなくて、むしろエアの方がしっかり硬いぐらいなので、メカサスエアサスに対する、印象も、今までの常識とはちょっと違ってきて、エアサスの方でもやっぱりしっかりと硬めな、サスペンションを持ってますね。シートもすごくいいですね。ちょうど、このシートスライドで二重になってますから、上側を押すとオットマンが出てきます。運転席のドライバーシートでも、膝下の前後の座面が長くなると、足を自分でももを置けますから、非常にここは、オットマンは長距離ドライブで乗りやすい、疲れないシートだと思います。この辺はさすが C クラスだなって感じがしますね。現在この車には、アダプティブクルーズコントロールと、低速を含めた自動ブレーキ、対車両あるいは対歩行者、ここにステレオカメラがついてますね。あとはステアリングアシスト、ステアリングによる、車線維持、そういった機能もついてます。